皆さん人生楽しんでますでしょうか。マサです。今回の動画はこんな人にはアメリカ移住おすすめしないよというテーマで話をしたいと思います。まあ、今回話す内容っていうのはあくまで僕個人の意見なので、まあ、将来的にアメリカ移住してみたいなとか、まあ、アメリカに興味があるとかアメリカに行ってみたいっていう人の、参考程度にしていただけたらなというふうに思います。さあ、それでは早速、どんな人がアメリカ移住をおすすめできないのか行ってみましょう。 Far West Life。 アメリカ移住おすすめしない人の特徴、その1、お金がない人。お金がないっていうか、まあ、アメリカ移住する際に、きっちりと資金を準備してない人ということですね。アメリカって貧富の差がかなりあるので、お金持ちにはすごい有利なんだけど、貧乏人にとってはかなり悲惨な国になるので、アメリカに来る前にお金は絶対に貯めてきた方がいいんですよね。そもそもお金がないと、例えば永住権とかを何かでゲットしたとしても、そのアメリカに実際に引っ越してきた時に、アメリカって車社会なんで車絶対必要なんですよね。だからもうそれだけでももうかなりお金飛ぶじゃないですか。でしかもアパートとかも何ヶ月分か前金をこう払っとかないと、契約できなかったりとか、まあ、残高見せろとか、いろいろあるので、あらかじめやっぱりある程度の貯金は絶対に必要なんですよね。であとは、まあ、移住してきてよくアメリカでビジネスを始めようっていう人がいるんですけど、何にもなしに来て、はいアメリカンドリームっていうのは本当の一部のめちゃめちゃ運がいい人じゃないとできないので、やっぱりね、ある程度資金力があってそこから何かをこう始めるっていう人がやっぱり有利な国なので、アメリカンドリームを夢見て一からもう本当にゼロからやるぞではなくて、ある程度のその資金力を持ってから来ないと、かなり厳しいということが言えますね。はい、なのでアメリカに来る前にお金は貯めていきましょう。はい、それではアメリカ移住おすすめできない人の特徴2つ目、肥満の人と歯並びが悪い人になります。日本では自分はまあどちらかといったらぽっちゃりだな、ちょっと太ってるなぐらいに思ってる人だったらもう全然気にする必要はないと思うんですけど、もう本当にあからさまにも肥満体型っていうんですか、まあ、そういう人たちはちょっと不利になる傾向があります。でこれはね、なんでかっていうと、そういうふくよかすぎると逆にですね、自己管理ができてないっていうふうに思われるんですよ。つまり、太っているイコールだらしないっていうふうにアメリカでは考えられます。でここでこういう話をすると、アメリカって肥満大国なんだから太ってるやついっぱいいるんだからなわけないやんけっていうふうに思ってる人いると思うんですよ。いやいや、それはジャンクフード食べまくってるようなその層の人たちをいっぱい見てるだけであって、本当にビジネスとかで成功してる人とかは全然違うわけですよ。これ結構面白いんですよね。なんか発展途上国とかだとお金持ちの方がどちらかといったらちょっとふくよかで、貧乏人の方がガリガリみたいなイメージがあるんですけど、アメリカって反対なんですよね。お金持ちになればなるほど意識高い系の人がすごい多いんで、なんかめっちゃジム通ってたりとか、スーパーとかでもそういうオーガニックとかが結構売ってるようなお店とかで、きっちりと管理っていうんですか、それをしている人が多いんですよ。まあ、だからビジネスとかですごい成功したりしてる人たちってやっぱりそういう意識高い系の人が多いんで、自己管理をきっちりしてるんですよ。だからアメリカって口には出さないだけで、結構そういうすごい肥満とか太ってる人とかが例えば就職の面接とか来たとしても、いやそんな自己管理もできないやつに会社の管理なんかできるわけないやろっていうような風に思われるんですよ。だからやっぱり痩せてる人っていうか、きっちりとね見栄えのいい人の方が、そういう風にいいポジションにつきやすい傾向にあるっていうのはまあ事実なんですよね。でこれは肥満とか太ってるっていうこと以外にも、さっきも言ったように歯並び、これが非常に重要です。めちゃめちゃなんかこうピチってなってるっていうような歯じゃなくてもいいんですけど、そのガッタガタの歯だとなんかあんまりいいイメージ持たれないんで、なんかこういろんな取引先とビジネスとかする時でも、そういう綺麗に歯並びがいい人の方がいい印象を持たれるっていうね。結構だからアメリカ人って日本人よりもそういう見栄えを気にする
っていうふうにまあ僕は思うんですよ。だからそういう見栄えっていうのは非常にアメリカでは大事。はい、それではアメリカ移住おすすめできない人の特徴3つ目、英語が喋れない人。これはね、もう言わなくても想像つく人が多いと思うんですけど、もちろん英語ができた方がいいです。その英語がまずできないとアメリカ人とコミュニケーションが取れないので、基本的に日本人だったら、日本語しか喋れないんだったら、本当にもう喋る相手がもう日本人だけって限られてくるんで、どうしてもその行動範囲が狭くなっちゃうんですよね。やっぱり好きでアメリカ移住してきてるのに英語ができないってなると、これもかなり痛いと正直思うんで、英語は絶対勉強してくるべきですね。まあ、僕もアメリカにずっと住んでて、やっぱり中には10年経っても英語全然喋れないっていう人もいっぱいいるんですよね。で、結局そういう人たち見てたら、その日本人コミュニティの中で日本人とだけ絡んで住んでる人が、まあ、ほとんどというか、まあ、それしかできないんですよね。で、まあ、それが自分の理想の生活だって言うんだったら、別にね、わざわざアメリカじゃなくても、いいと思いますし、ね、アメリカ移住っていう、そのアメリカに興味があって来る人とはまた違うと思うので、まあ、もしもそのアメリカの文化に興味があるとか、まあ、自分はアメリカ人の友達を作りたいとか、ね、アメリカ文化にどっぷり浸かりたいって思ってるんだったら、絶対に英語は喋れるようになった方がいいと思うし、アメリカに来てから勉強しようじゃあ多分遅いし、辛い目にあって結局こんなはずじゃなかったってなるんで、日本にいる時から、その移住する前から英語っていうのは絶対に勉強しておいた方がいいなというふうに思います。まあ、でもアメリカに興味があったりとかね、アメリカ移住したいなって思って来てるんだから、そういう人はまあ基本的には英語を自分から喋りたいって思うから勉強するとは思うんで、うん、まあいいか、うん、はい、それでは今度アメリカ移住おすすめしない人の特徴4つ目、仕事の経験や技術がない人。まあ、これはね、どういうことかというと、僕結構インスタとかにこう DM でこう相談されることが多いんですよね。アメリカ移住するのが目標で今頑張ってますとか、アメリカに行って、頑張りたいと思うんですけど、どういうふうにすればいいですかみたいな、こういうメッセージを結構もらうんですけど、まあ、中にはですね、ちょっと勘違いしてる方もいらっしゃいまして、そのとりあえずもうゼロからアメリカで始めようって思ってる人が何人かやっぱいるんですよ。自分は最初は苦労してでもいいです、どっかの会社の本当に清掃員とか、もう簡単な仕事からでも何でもいいんです、もう本当に一からもうゼロから頑張るつもりで行きたいんですみたいな、すごい強い意気込みをすごい表しながらこうメッセージをくれる人がいるんですけど、その意気込みは本当に素晴らしいと思うんですよ、その考えをね。だけど本当に正直な話、アメリカって今まあビザサポートしてもらったりするのもまあ難しいのは皆さん知ってると思うんですけど、やっぱりゼロから何か始めたいっていう人よりも、元々の経験とか何かしらの技術がある人の方が認めてもらいやすいんですよ、もうはっきり言うとね。だからゼロから何か経験積みたいなって思ってる人は、カナダとかオーストラリアとかのワーキングホリデーで何かこう経験値を積んでから、それからアメリカとかに来るっていう方が、まあ僕的にはアメリカでうまくいきやすいと思います。何にもなくて いきなり、はい、アメリカでスタートっていうよりも、やっぱりそのね、経験とかが結構アメリカでは重視されるイメージが僕の中ではあります。はい、それでは最後、アメリカ移住おすすめしない人の特徴5つ目、日本が嫌だからとりあえず海外行きたいなっていう風に思ってる人。まあ、これに関してもね、ちょっと僕インスタとかでいろんなそのアメリカ行きたいなとか海外挑戦したいなっていう人のこう相談してる中で、結構ね、勘違いしてる人が中にはこういらっしゃるんですよ。僕結構今までの YouTube の動画で、まあ、僕自身が日本の、まあ、会社員生活をやっている時に日本の労働環境がすごい嫌で、もう全然合わなくて、でこうアメリカに来たっていうのはまあ事実なんですけど、そこで結構勘違いされることがあってですね、
僕が単に日本が嫌だからアメリカに来てアメリカで楽しくやってますっていう風に思っちゃってる方が多いんですよ。でも実はそうじゃないんですよ。やっぱりアメリカでしっかりとやりたいことっていうのが決まってたというか、自分のこう好きなことを仕事にするっていうきっちり決まった目標っていうのがあったんですよね。日本でやっていけないからアメリカだったら受け入れてくれるとか、そういうふうに考えてる人には僕はもう全然おすすめ実際にはしないんですよね。日本で働きたくないからその海外に来たよっていう人の中でも、ね、単に日本が嫌だから脱出したいっていう人と、海外でこういうことをやりたいって明確にちゃんと目標を持ってる人で、かなりの違いがやっぱそこで出ちゃうんですよね。ちょっと辛口で申し訳ないんだけど、日本でやっていけなかったからアメリカに来たら受け入れてくれるとか、そういうふうに考えてる人はもう全然違います。アメリカ人だって全然自分たちはウーバーステーマーなんだから他で全然ダメだった人がどんどん集まってこいっていう国ではないですよね。やっぱりね、ここでこれをやりたいんだ、ここでしかできないんだっていうような、情熱とか信念を持ってきてる人をやっぱりおすすめしたくなるなっていうふうに僕は思うので、なんでアメリカなのかっていうのを再度考えてきた方が楽しく生きやすいかなと僕は思います。 Far West Life。 はい、ということで今回はアメリカ移住おすすめできない人の特徴ということについて5つの点に絞って話をしてみました。5つ特徴を話した中でこれに、当てはまるからっつって絶対お前アメリカ来んなっていうようなことは僕は別に言うつもりはないんですけど、移住する前にそれを改善してからアメリカに来た方がうまくやっていける可能性は高くなるんじゃないかなと、僕は思いますので、参考になればいいなと思います。はい、ということで今回こんな感じで終わりたいと思います。ご視聴どうもありがとうございました。それではまた次のファーウェストライフでお会いしましょう。 Thank you for watching this episode of Far West Life. The channel's theme is having fun in America. I hope you got to know a little bit about America by watching this channel. Please subscribe to this channelIf you have an interest in America, and let's enjoy the Far West life.